とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日もね、新しい金装備、入手しました。どうだろう、これ。はい。不滅のナイフ、251の金色。だね。金装備のスキルが、攻撃速度が上昇する。凶暴化だね。敵を倒した時に、1.5 倍なる可能性があるってやつ。まあ、凶暴化が入るとかなり強くなるので、悪くはないんじゃないかな。そう思います。スキルが、どうだろうね、これ。こんな感じなのよ。まず、ここは、間違いなく重力だろうね。重力。で、こっちで、やっぱ回復がないとダメなんで、流れ込む魂。で、ここを、旋風にしようかなと悩んだんだけど、もう位置取りをしっかりとやっていくことで、旋風を重力に任せて、弱体化を入れようかと思う。やっぱりね、弱体化って結構強いのよ。ちょっと無理ゲーだった、クリーパーのエンチャントのやつがわらわらわらって来た時に、耐えれるのよね。弱体化入れると。なので、弱体化。これでいきます。不滅のナイフ251。金色のスキルが攻撃速度上昇。で、エンチャントで弱体化。流れ込む魂。重力。行ってみましょうか。今日は、ここに行きます。デイリーチャレンジ。鬼畜ステージだよ。鬼畜ステージ。沼っぽい、沼っぽい締めって言った。締めっぽい沼。プラス25。いきます。さあ、どうだろうか。で、アーティファクトはこれです。キノコ、アイアンハンドアミュレット、ヒーラー。ヒーラーがね、多分、うまいこと回復してくれるんじゃないかなと思うんだ。おお、やっぱさすが。攻撃力は半端ない。で、流れ込む魂で、ちゃんと回復してるね。結構ゴリゴリ回復するな。ゴリゴリ回復する。これ、ソウルヒーラーいらない？いやいや、もしもね、もしも、囲まれた時、そういう時にやっぱ使えると思うから、やば、これ結構強いぞ。おう、やっぱり、100万超えのダメージ、与えるし、いいね。やっぱこれ弱体化正解。弱体化正解。これ多分10匹ぐらい、わらわらってきても、いけるわ、多分。いける気がする。イェイ。いや、楽勝だわ。重力もすごくいい感じで入ってて。いや、これいいぞ。これ俺想像以上の、効果だ。全然ソウルヒーラー使ってない。これ攻撃系に回していっていいな。全然攻撃系に回していい。いけるいける。この絵、エンチャントだらけの敵を、ものともせず倒していけるっていう、この素晴らしさ。強すぎる。ここって結構、この先だけどね、一番難しいところは、あそこ、来た！攻撃力アップ！攻撃スピードアップか。スピードアップしたら、えぐい。これえぐい。これ、釜壊すとこ全然余裕だぞ。いやー、やばい。これ、ソウルヒーラーいらない。でもまあ一応、まだとりあえず入れとこう。多分、こういうところでも、危ねえ。はい。ちょっと、アイアンハンドアミュレット。あれが切れとった。よっしゃ。おー！
もうほんと、いける。さっきの結構ピンチかなと思ったけど、いける。今のはね、ソウルヒーラーってよかったわ。はい、来なさい。全然余裕。おもろ、これ。これはすごい。よしよしよし、行くぞ行くぞ行くぞ。クリアしちゃうよ。あ、まあまあ、これはね、今回のやつは、あれだわ。獲得した魂が4倍になるっていうエンチャントがついてるから、ちょっと特別ではあるけども、いや、それにしても、いや、なくても多分回復するよ、これ。なくても全然回復すると思う。よっしゃ。よし。凶暴化入った時の攻撃力のエグさ、これはないな。はい、行きなさい。ソウルヒーラーで回復もしていく。ああ、回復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 。間に合うね。回復が全然間に合うよ。あ、やばい。あいつがいる。でも大丈夫。弱体化がついてるから、爆発されても、そこそこ耐えれるから。いやー、これはいいわ。快適だわ。超快適。飛べ！いいよ。お、敵どんどん来てるけど、敵どんどん来たよ。でも、大丈夫、大丈夫。あ、やばい。これ、位置取り悪い。今のはちょっと位置取りが悪かったけど、いけてるよ。まだ全然いけてる。うわ、スライムがめっちゃいっぱい来た。ちょっと待って。位置取り悪い。うんうん。旋風つけとけばね、多分、位置取りも、そんなに、気にせずいけるんだけど、ちょっと旋風今回ついておりません。でも位置取りをしっかりとねやっていけば。あぶね。ああ、ちょっと待って、今拾ったわ。アイテム拾った。いけるいける。いや、気持ちいいな。こんなにね、この超高難易度の敵をバッタバッタと倒していけるなんて、マジで気持ちいい。本当に今までで多分一番俺安定してるのかも、これ。はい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 。ソウルヒーラー、ソウルヒーラー。超回復だ。はい。じゃあ、凶暴化した俺は止められない。よし。じゃあこのままちょっと、行きます。ボスまで。来れましたね。これじゃ多分、きついんだよな。アーティファクト変えましょう。ドラはいるよね。ドラは絶対いる。ドラと、キノコでしょ。で、ここを、回復？回復いく？もしくはビーコンで、ゴリゴリゴリっていこうか。これビーコン強いの持ってたっけ？ちょっとビーコンでちょっとゴリッとやっちゃおうかな。あ、251がある。251のビーコンがあるから、これをドラ当てていこうか。いきます。いけっかな。いく。どうや。頼む。減らしてくれ。よっしゃ、倒した。もう最後はね、普通に攻撃するんじゃなくてビーコンで行ったけど、いけたね。